小さな自然にカルガモやっぱりつがいできています。フェンス周辺の里山も、すっかり新緑に変わりました。桜もこの通りです。岸辺でサリゴケ、鳴き声聞こえますね。これで初夏の役者が揃いました。今年はちょっと他の山野さんを咲いて、レンゴの咲き方が少ないようです。これが、今日4月22日の小さな自然の様子です。